どうしようか。肌色を入れようかな。ああ、なるほど。よく見るやつや。出たね、しゃっくりね。さく出た。とわさまとか書いたときは、うん。めっちゃ使いやすいっす、これね、マジで。おすすめ。ルルド先生、本気で声かわいいな、だそうです。ありがとうございます。照れてるよ。ありがとうございます。かわいい。